マスの葉っぱ、よく燃えますね。実験この中に芋を入れました。これで焼き芋ができるか実験マスの葉っぱ、よく燃えますね。はい、はいまみれ。さあ、じゃがいも。こんな感じやな。あと1個。ちょっと、灰まみれになってしまったけど、まあ、焦げてもないし、これで中が美味しく焼けてたらいいですね。じゃがいも。おー、焦げがうまそう。じゃがいも。うまっ。ホックホクやん。うまっ。
もっと。さつまいも。うん。おいしい。足が揃ってる。いい。気持ちがいいね。焼き芋を焼きます。前、下が焼けてなかったので、ちょっと改良して、こういう感じで上にかぶせていこうかなと。実験。おっつい。あっつ、あっつ、あっつ。おー、あっつ。ちょっと待ってよ、ちょっと待ってよ。まんべんなく焼けてる。これは成功、成功しましたね。銀紙を使わないで、サワーポメロの皮で焼く。うわ、熱っ。熱い。食えねえな、熱っ。こらんめ。よっしり。に、うわっち。に、こっち来い、こい。
ま。あつっ。皮で焼く成功しましたね。でこれ上に蓋をかぶせる感じで強いね。焼けないでいるからかなり強いわ。